さあ結末はどうなるでしょうか。これよりファイナルクォーター第4クォーターに入ります。これより第4クォーターに入ります。広島ファーストダウン10。パス成功。クォーターバック3番、ワイドレシーバー9番にパスを通しまして約5ヤードほどゲインとしています。これはしかしベアーズ20番もナイスカバーでした。パスを投じましたクォーターバック3番は山口、取りましたワイドレシーバー9番は酒井、それを仕留めましたのはクラブベアーズ20番のフルゴーでした。広島ホークスセカンダウン5、ボールオンは自陣35ヤードとなっています。パス不成功、しかしイエローフラッグ、反則が発生しています。さあこの反則はどちらになったでしょうか。判定を待ちましょう。オフェンスのパスインターフェアです。前パスが浮いている間は双方ともに接触妨害してはいけません。先ほどのプレー、オフェンス側がディフェンスのカバーリングを接触して妨害したという形でパスインターフェアの反則となりました。開始点より10ヤードのバッタイを受ける形になります。広島ホークスセカンドダウン20の状況で試合再開。パス不成功。クォーターバック18番、ここで右に展開したレシーバー10番にパスを投じましたが、このパスあわやインターセプトという危険なプレーとなりました。しかしパス不成功にてサードダウンに変わります。高井様、メッセージありがとうございます。先ほどからクォーターバック変わっていることに気づいておりませんでした。申し訳ありません。先ほどは18番と確認できました。さあサードダウン20の状況ですがどうか。パスは通っている。さあナイスランになっている。ビッグゲインファースター。ここで中央に入り込んだワイドレシーバー27番にパスが通りました。27番、そこからディフェンスすれ違いざまに左オープンに展開。大きく返しましての攻撃権更新です。広島ホークスファースター。素晴らしいキャッチアンドランを披露しましたのは、広島ホークス27番の浦部。広島ホークス、相手陣43ヤードからファーストダウン10。ナイスラン、ファースター。今度はランニーバック39番のランプレー。ハンドオフからすれ違いざまのように右オープンに展開切りまして攻撃権更新としています。広島ホークスファースター。39番は竹之内、本日タッチダウンを挙げております。広島ホークス相手陣30ヤードからファーストダウン10。
パス成功。クォーターバック18番右見解しておりましたワイドレシーバー19番でしょうか、番号の 方確認が取れておりませんが、あ、失礼しました、10番ですね。10番の才木にパスを通しまして約5ヤードのゲインです。広島ホークス相手陣25ヤードからセカンドダウン5。パス不成功。ここでワイドレシーバー10番中に入り込みましてパスを取りに行きましたが、しかしパスはキャッチできず、パス不成功によりサードダウンに変わります。広島ホークスサードダウン5、ボールオン相手陣25ヤード。ナイスダウン、ファーストダウン。ここで広島オプションプレーを展開。ピッチを切った20番左オープンを駆け上がりまして攻撃権更新です。広島ホークスファーストダウン。見事なランを決めましたが、何枠20番の玉山、中央へのランプレーではなかなか展開できませんでしたが、ここで見事にその走りを決めました。広島相手陣10ヤードに入りましてファーストダウン2ゴールに入ります。パス成功。クォーターバック18番、今度は右に展開していたレシーバーにパスを通しまして約4ヤードのゲインとしています。広島セカンドダウン2ゴール、残り6ヤード。これはクラベアーズナイスタックル。広島のオプションプレーピッチを受けました20番をクラベアーズ22番ハードタックルで食い止めました。サードダウンに変わります。素晴らしいタックルを決めましたのはクラベアーズ22番の西田。ここでホイッスル。ここでウォーターブレイクが入ります。試合時間残り5分を切ったところですが、現在得点差は広島6点、ベアーズ0点という状況にあります。ワンタッチダウンリードですが、現在は広島がベアーズ陣深いところに攻め入っている状況で、その得点に変化が生まれそうな状況にあります。広島はここをものにしてこの試合を勝利確実なものにすることができるでしょうか。はたまたベアーズしのぎまして逆転のシナリオを演じることが可能となるでしょうか。試合再開です。広島相手陣5ヤードからのサードダウン2ゴール。
さあランニング枠32万人ボールも出した。右オープンから縦に切れ上がる。しかしこれは食い止められた。残り2ヤードでフォースダウンに変わります。さあ残り2ヤードの攻防ですが、ここでホイッスル。広島ここで後半1回目のタイムアウトを取ります。アメリカンフットボールは双方ともに前半後半に3回ずつタイムアウトが取れます。この試合初めてのタイムアウトはこの後半残り時間4分20秒で広島が取りました。プレー再開、広島フォースダウン2ゴールフィールドゴールトライ、キックによる3点を狙います。ここでホイッスル。チームタイムアウト、ベア後半1回目。ここでクラブベアーズが後半1回目のタイムアウトを取りました。広島フィールドゴールによるフィールドゴールによる3点を狙うと判断しまして、ここでキッカーの緊張感集中力を削ぐためにタイムアウトを取りました。さあこれによってキッカーは一旦状況をリセットされた格好になっています。これが果たして吉と出るか凶と出るか。試合再開します。広島フォースダウン2ゴールフィールドゴールトライ。キック成功、3点追加です。広島キッカー19番花岡、見事にこのフィールドゴール決めました。3点追加となりました。広島ホークス9点、クラブベアーズ0点。広島ここでフィールドゴールにより3点追加し、その差9点と変えました。この得点差は非常に大きな意味を持ちます。得点差は8点までならばワンプレーによりタッチダウン、トライフォーポイントにより追いつく可能性がありますが、9点となりますと2回得点機を得なければいけません。クラブベアーズこれを残り4分16秒で果たして得ることができるでしょうか。広島ホークスのキックオフで試合再開。さあベアーズリターンに入ります。中央に果敢にも飛び込み、自陣25ヤードを超えた地点からの攻撃1を得ます。クラブベアーズ自陣28ヤードからファーストダウン10。
クラベアーズまずオプションプレーを展開しました。ランニング枠にピッチしまして左オープンつかせましたが、これは広島ディフェンス陣カバーしておりまして、ゲインほとんどありません。セカンドダウンに変わります。クラブベアーズ自陣27ヤードからセカンドダウン11。パス成功、ファースター。クォーターバック6番、果敢にも中央へのパスプレー。ディフェンス群がる中、ワイドレシーバー14番飛びつきまして、このパスをキャッチ、攻撃権更新です。クラブベアーズファースター、見事このパスを通りましたのはワイドレシーバー14番の和田、失礼しました、ワイドレシーバー14番の佐藤でした。クラブベアーズ自陣43ヤードからのファーストダウン10。QB サーク、クォーターバック6番再びパスを投じようとしましたが、ここに広島4番が殺到、逃げ惑う中、しかしこれを仕留めまして QB サーク、パスを投じる前に仕留めました。ここでホイッスル、負傷者発生のためレフリータイムアウトが取られます。見事キュービーサックしましたのは広島4番の上谷。試合再開です。クラブベアーズ下げられましたが、自陣35ヤードからセカンドダウン18。パス不成功、しかしここでイエローフラッグ、反則が発生しています。さあこの反則の判定はどのような形で施行されるでしょうか。ディフェンスの反則です。パスインターフェアランス、前パスが浮いている間に相手選手に接触妨害をしました。15ヤードのバッタイとなります。従いまして必然的にオートマチックファーストダウン、この反則は犯した段階でファーストダウンにリセットされます。さあ厳しい状況を、この結果ベアーズは状況をクリアにしてファーストダウンになりました。ボールオンは相手陣49ヤードからクラブベアーズファーストダウン10。パス不成功、クォーターバック3番左に展開したワイドレシーバー82番にパスを投じましたが、このパスはキャッチミス、パス不成功となっています。クォーターバックは3番の吉田に代わっています。クラブベアーズセカンドダウン10。
スト行こう。ナイスキャッチ、ファースト。ここで中央に素早く切り込んだワイドレシーバー0番にパスを通し、0番キャッチアンダーで攻撃権更新です。クラブベアーズファースト。ここで負傷者が発生しているためレフリータイムアウトが取られています。プレイヤーの負傷によるタイムアウト。さあその差9点となりまして厳しい状況に至っていますが、クラブベアーズまだ諦めておりません。この攻撃シリーズで得点を狙わんと攻め上がっております。ボールオンは相手陣34ヤード、クラブベアーズファーストダウン10。パス不成功。ここで左奥に走り込んだレシーバーにタッチダウンを狙うパスを投じましたが、しかしこれはディフェンスカバーよくパス不成功となっています。クラブベアーズセカンダウンに変わります。クラブベアーズセカンドダウン10。パス不成功。クォーターバック3番右スプリントアウトからワイドレシーバー14番にパスを投じましたが、わずかにオーバースロー。パス失敗でサードダウンに変わります。クラブベアーズ相手陣33ヤードからサードダウン10。インターセプト、ターンオーバー。ここでクォーター3番左サイドにいたレシーバーに目がけてパスを投じました。しかしそれを取ったのは広島ホークス14番。インターセプトにより攻守交代となります。ターンオーバー。クラブベアーズ攻め上がりましたが、ここもインターセプトにより攻撃を失いました。見事インターセプトしましたのは広島ホークス14番の和田。広島ホークス自陣26ヤード27ヤードからの攻撃に入ります。広島ホークスファーストダウン10。中央オイラのプレー、キャリア20番。今度はブロック力がうまく機能しまして約7ヤードの原因となっています。キャリアは玉山です。広島自陣34ヤードからセカンドダウン3。広島ファーストダウン。続けざまに中央へのランプレー、キャリア20番見事に期待に応えまして攻撃権更新です。広島ホークスファーストダウン。
中央へのプレー、ゲインは約1ヤード。ここでホイッスル。ここで試合終了となりました。試合終了となりまして、広島ホークス9点、クラブベアーズ0点で広島ホークスの勝利となりました。第3試合のキックオフは帝国より5分遅れまして、15時55分キックオフとします。よろしくお願いします。両チーム非常に締まった試合を展開しましたが、この試合を最後に制しましたのは広島ホークスとなりました。クラブベアーズ攻守ともに中盤より押し気味に試合を展開しておりましたが、最後の要所どころを決められなかったのは非常に辛い敗戦となりました。しかしナイスファイトでした。そして見事初戦を制しましたのは広島ホークス、ナイスファイトでした。今シーズンは勝ち越すことが X2 の条件になる非常に大きな年となっています。そのリーグ戦の1勝、白星黒星が来季の立ち位置を示す大きなバロメーターになっておりますので、双方とも熱の入った戦いになっております。その中におきまして双方とも気合いあふれる試合が展開されました。ナイスゲームでした。ピノ様、メッセージありがとうございます。選手の皆様へのねぎらいの言葉として受け取らせていただきます。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた快速を武器にした少年が主人公でした。その戦友は別の競技を愛しながら、そこでは評価されず、失意の果てにこの競技にかける選択をしたものでした。導いたのは愚鈍だが心優しい巨漢と、目的のために犯罪すら厭わぬ悪漢という二人の先輩でした。それを案じた主人公の姉が彼らの理解者でした。この者たちの奮闘ぶりに、かつてはいじめた者たちが彼らの影に入って助けとなり、家業のため一度は離れた仲間が戻り、脇を固め並みいる強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のようなおとぎ話がありました。今ここにその世界があります。かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここにあります。ここはいわゆるトップ層ではありません。しかしそれゆえに劇的に世界が動き変わります。それは大学で名を轟かせたスタープレイヤーがもたしてくるのかもしれません。あるいは本場アメリカで研鑽を積んだ強者が突きつけるかもしれません。あるいは地方にあってこの競技に挑み、その力量を世に問わんとするものかもしれません。あるいは他の競技に打ち込み、行き着いた果てに次の舞台として挑んでくるものかもしれません。あるいはとにかくあの物語に憧れ、あの物語の登場人物になりたいと勇気を出すものかもしれません。あるいはあなたかもしれません。そんな何かが集い現れ、今を紡いでいるこの歴史物語を、かつて私も憧れながらついに挑み尽くすに至れなかったこの世界の物語を、私はこれからも愛し応援していきたいと思います。そして次へと進むこの物語の続きを楽しみとしつつ、本日の配信はここで一旦終わらせていただきます。皆様、長時間にわたるご視聴ご観戦ありがとうございました。本日の配信は X2 ウエスト、X3 ウエスト全19チームの合同企画によって実現いたしました。その企画、今回受けたまわりましたのは私、老楽屋リチャでした。またお会いいたしましょう。それでは失礼いたします。